皆様こんばんは。下関 S 級グルメの祭典、下関海峡グルメフェス2020特別番組始まりました。この番組は10月31日土曜日と11月1日日曜日、海峡メッセ下関で行われる下関海峡グルメフェス2020に出店する店舗に実際に取材に行かせていただきまして、お店の様子やお料理をご紹介いただくものとなっております。司会進行役の林田明子です。よろしくお願いいたします。さあ、そして今日も早速中継がつながっております。今回は下関竹崎町の割烹旅館すみれに中継がつながっております。それではレポーターを呼んでみましょう。あずちゃん。皆さんこんばんは。下関海峡グルメフェス専属リポーターの出口あずさです。本日はこちら割烹旅館すみれさんよりグルメ情報をお届けしたいと思います。本日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、それでは早速中に入っていきたいと思います。はい、はい、こちらです ね、もう入り口からすごく雰囲気がありますよね。ね、素敵なお庭を通られておりますけれども。はい、そうなんです。はい、中にお邪魔したいと思います。お邪魔いたします。はい、こちら中に入ってまいりました。ロビーがあります。すごくいろんなものがありますね。こちらどんなものが並んでいるんでしょうか。はい、こちらはですね、当館自慢のオリジナルの商品を並べており、お土産としても、買って帰れますし、また、はい、立ち寄って、ね、見ていただくこともできます。はい、ということで非常にいろんなものが並んでおります。すごく種類多かった。はい、はい、そうなんです。本日はですね、こちら和田さんにお話を伺いながら進行したいと思います。本日はよろしくお願いいたします。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。当館はですね、割烹旅館としまして、今年で80年目を迎えるようになりました。3代続いておりますが、今回 S 級グルメでは、下関の素材を、余すことなくご準備した料理で、皆様のおもてなしでお待ちしております。楽しみにしております。では早速でございます。お部屋の方に、お食事ご準備してますので参りましょう。はい、はい、ということで本日お話をお伺いするんですけれども、本日のご提供いただくお弁当はどのようなものになっているんでしょうか。そうなんですね、当館の今回は、下関のスペシャル弁当、満館全席という名前のお弁当をご準備させていただいております。はい、この満館全席というのはフグ、ウニ、クジラ、アンコ、そしてイカ、この下関の高級食材を集めた内容になってます。はい、それではですね、こちらお部屋に着きました。皆さんご覧いただけますでしょうか。はい、それでは当日のメニューご紹介いたします。下関スペシャル満館全席弁当、税込み2000円となります。まあ、非常に贅沢な品揃えということになりますけれども。はい、そうなんですよ。はい、下関の海の幸をふんだんに豪華に使ったお弁当となっております。はい、それでは早速いただきましょうか。はい、はい、いただいてみたいと思います。まずはですね、何と言ってもどれいきますか。そうですね、やっぱ何と言っても目を引くのがウニですよね。はい、これはあの北浦のウニ、下関の北浦海岸にありますウニを使った西京漬けです。おお、西京漬け、もう聞いただけで美味しそうですね。はい、はい、それでは早速いただいてみたいと思います。いただきます。はい、うん、濃厚です。ウニですよね。ウニです。もう口の中に入れた瞬間にウニっていう感じの、もう本当に滑らかですね。本当にこう味も濃いですし、これお酒にも合いますし、でもお子さんとかでも全くこう抵抗なく食べれるようなマイルドなお味になっているので、すごく美味しいです。そうなんですね。はい、
ね、色ももう本当ウニそのもののお色でしたもんね、はい、そうなんですよ。色もこう濃ゆくてですね、うん、非常に濃厚な、もう目から見ても感じられるようなお味になっております。はい、こちらでございます。はい、はい、じゃ続いてもう一品いってもらいましょうか。はい、いただいてみたいと思います。次はこちらのお品物ですね、はい、こちら何でしょうか。これがですね、クジラの大和煮です。おー、クジラの赤身を使った大和煮です、はい、ぜひ食べてみてください。はい、ぜひいただきたいと思います。はい、はい、いただきます。うん、これもさっぱりしている中にタレの味がぎっしりこう締まっているので、すごく入れた瞬間にふわっといい香りがして、でも全然後のこう臭みもないですし、さっぱりと召し上がることができると思います。そうなんですね、うん、あの大和煮だとちょっとこう味が濃いとか辛いってイメージあるんですけど、お味的にどうですか。そうですね、辛みっていうのは全くなくて、うん、こうよく辛いっていう表現をされるんですけど、その辛みの部分が非常に少ないので、こうこれこそお子様でも食べられると思いますし、全く濃くないので、こう何個でもいけちゃうようなお味です、そうなんですね、よくわかってらっしゃる。よかったみたいです、よかった。クジラはですね、近代捕鯨基地、下関近代捕鯨基地なんですけども、はい、今回、IWC の団体から脱退して通常の商業捕鯨、いわゆる販売もできるようになりましたので、このお弁当の中にもですね、ぜひクジラを入れたいと思いました、まあ、この大和煮もそうなんですけども、こちらにあるのがクジラカツですね、昔食べたことのあるクジラのカツもここにあったりもします。続いていきますか。はい、そうですね、先ほどから見た目ですごく気になっているものがこちらにあるんですけれども、こちらはどういったものなんでしょうか。これパッと見ていただくと、フグの煮こごりじゃないかと思うんですけど、はい、実はこれアンコウの煮こごりです。アンコウですって、リンダさん。アンコウ、はい、アンコウで、はい、へえ、です。アンコウで煮こごり作れるんですね。わあ、うん、アンコウの煮こごりはですね、身と皮を入れてまして、だしで、煮こごりのこのゼラチンので固めているので、もうコラーゲンがプルプルしてるんですね。女性が嬉しい。はい。では早速こちらもいただいてみたいと思います。はい。いや、一口。ガチもちろんわかります。すごくこうプルプルとして、こうジュレが爽やかなんですけれども、この中にフグの身もしっかり入っているので、こう出汁のお味もじわってして、ちゃんとこう味もしっかり味わいながら、でもやはりコラーゲンが入ってるっていうのが一番嬉しいですよね。うん、そうですよね、いやでもあの一つの食材でいくつも何品もお料理入ってるんですね、お弁当の中に。本来だったらこの満館全席は下関のプレミアム会席なので、通常夕食だけでも2万円ぐらいするんですけども、これをギュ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 ッと凝縮して2000円、はい、10分の1に破格ですね。うーん、ちなみに見てる中で食べてみたいなっていうのありますか、リンダさん。私ですか、はい、私はですね、やはりあのフグ大好きなんですよ。はい、なので一夜干しがすごくやっぱり気になりますね。パクってちょっと食べてみますか。いいですか、もう、よし、いただいちゃってどうしましょう。なんで私はそこにいないんだろう。そうですよ、もう本当に、ね、いつもリンダさんの代わりに美味しいものをたくさんいただいてしまっていますが、はい、そのままそうですね、実はこの一夜干しのこの下のこのご飯はですね、フグの炊き込みご飯なんです。はい、パクっていただくとですね、どどんと出てくるんです。よいしょ、見えます。本当だ。まあ、いっぱい身が入ってますよ。お弁当のそこまで贅沢ですね。これでもかっていうぐらいにご準備してます。はい、ということでリンダさんが食べたいとおっしゃった一夜干しを私がいただいてしまいます。いいですか。どうぞ。はい、うん、プリプリです。びっくりしました。今もうだって見た目からなんかもう分かりますもん。それは美味しいでしょう。
美味しいです。間違いないです、これは。ありがとうございます。いやこれは本当買わない手はないですね。そうですよ、普段なら2万円するものが2000円ですからね。そうなんですよ、はい、頑張っちゃいましたね。え本当に和田さんの努力の甲斐あってこのような、はい、実現いたしました。はい、はい、もう当日はねこちらを、はい、召し上がっていただけるということですが、はい、今日はあのせっかくということですので、あの他のお部屋もいろいろご紹介いただけるということなんですよね。いいですか。はい、ちなみにそこのお部屋はどういったお部屋になりますか。実はですねこのお部屋はカオルザルームと言いまして、はい、私の兄が作曲家でして和田カオルと申します。はい、このギャラリールームで音楽を聴きながら、まあ、食事もできるというような形の部屋になってます。あ、素敵。ですからお客さんでここで食べることもできますし、はい、あの皆さんにも好評いただいてます。まあ、ちなみにこういうふうに個室になったりするんです。そうなんですね。まあ、あの外観からするとちょっとね、あの和風なイメージですけど、中入るとちょっと洋風な感じでいいですね。バランス取れてて、実際あの皆さんご存知かもわからないんですけども、下関の西口の丸葉通り沿いにある当館はですね、はい、やはりちょっとあの華やかな、ところにありますので、はい、パッと見外ではわからないんですけど、実は中はちょっとエッジの効いたですね、そんな部屋もあるのかなっていうような感じでやらせていただいております。はい、ありがとうございます。では次のお部屋もご案内していただけますか。次の部屋ご案内いたします。はい、はい、それでは移動していきたいと思います、はい、先ほどお弁当もいただきましたけど、どれも本当にすごく美味しくて、もう海の幸が全力で詰まったお一品になっていますね。ありがとうございます。美味しそうでした、本当に。そうなんです。ちなみにフグの水揚げが日本一だということと、はい、アンコウの水揚げも日本一だということと、近代捕鯨のクジラが今、下関に基地があるということと、でイカもですね、九州の呼子があるじゃないですか。はい、呼子の約半分のイカが下関から行ってます。うん、そうなんですね。そうなんです。そしてウニです。ウニが、北浦の海岸で取れるウニが全国でもやっぱり4本の指に入るぐらいのお味ですね。そうで、はい、食の宝庫ですね。ありがとうございます。そして次の部屋に参りました。はい、はい、こちらのギャラリーに到着いたしました。こちらは和田さん、どんな部屋なのかご説明いただいてもよろしいですか。ここはですね、下関にゆかりのある人の書物でしたりとか、実は下関を、広報した083っていう雑誌が昔あったんですけど、はい、これは創刊号から最後の最終号まで全部揃えてるというちょっとマニアックな下関のいろんな内容が見て取れる場所になってます。でここはですね、図書館みたいですね。例えば笹部監督が作ったチルソクの夏っていう映画があるんですけども、はい、この台本があるんですけど、この隣にあるのが英語の教科書です。実は中学生の映画の教科書に中足の夏が出てるんですね。それは日本の教科書ですか。そうです、そうです、日本の教科書なんですけど、こういうふうに載ってるよってお客様が持ち込んでくれたんですよ。素敵なお客様。和田さん使ってっていう。そうなんですね。こういうふうにその下関にゆかりのあるものが全部展示してます。わー、すごい、すごいですよね。こう画面からもすごくいろんなものがあるのが伝わってくると思いますけれども、でこれ創業時にすみれが国鉄推薦って書いてますけど、駅にですね、お客様を迎えに行くときにこの旗を持って行ってたんですね。
いらっしゃいませ、つみれここですよって言ってお客様を駅まで迎えに行って案内をしてると旗です。はい、ああ、国鉄推薦。そうですね。うわあ、すごく歴史を感じますね。マニアックなものがたくさん置いてるんですけども、館内に入るとそれがわかるという。そうなんだ。あずちゃん、何か読みたいものはありますか？そうですね、やはり私が気になるのは先ほどもこちらで紹介していただきました083がすごく気になりますね。私もすごくそれは気になりましたね。創刊号は、リリー・フランキーさんが解説してるんですよ。で、下関の町を探索するんですけど、これ実はちーさんが散策してるんです。ちー散歩ってあったじゃないですか。はい、ありました。これ下関の街並みをずっと紹介して回ってるんですよ。うん、っていうね、すごいマニアックな雑誌がここのアーカイブコーナーにはあるという。あるということなんですね。いやー、お泊まりの方、お立ち寄りの方、ぜひ見ていただきたいですね。そうなんです。ですけど、もう一つ見てもらいたいのが、ね、ここはなんとですね、お風呂もご紹介いただけるそうなんですよ。そうなんですね。ではぜひ盛りだくさんで、はい、ご紹介させていただきますので、ぜひ今度はそちらもご覧にいただきたいと思います。ぜひ、はい、はい。さあ、それではもう一箇所ということに。食事も取れるんですけど、うん、うちはあの今回専用の貸切風呂を作ったんですね。ええ、でその貸切風呂は先ほどの和田カオルのギャラリールームを兼ねたカオルザフーロというお風呂ができました。はい、では、はい、こちらがお風呂でございます。皆さん見えますでしょうか？お、見えます。死ぬまでに行きたい世界の絶景、角島大橋。うん、そうですね、やっぱりこうパッと見えるのがその文字ですよね。雨で行けなかった人とか、または角島に行きたかったんだけど、はい、時間がなくて行けなかった人は、うちのお風呂で見れますよ的な感じの内容になってまして、ちょっと曲が聞こえてるか分かんないんですけど、今バックでかかってる曲、これ NHK の童謡で、かかっている曲をうちの兄がアレンジしたやつです。聞こえますかね？聞こえます。もう聞こえるそうです。で、3つの貸切風呂があって、みんなあの曲が、違って、そしてこの風景もですね、全部違うんですね。そうなんですね。角島以外のところがある。はい、角島のお風呂もあれば、花火大会、関門花火大会の打ち上がってるお風呂があったりとか、あと下関を日の山から見た前景の写真が飾ってるところも、こういう部屋のようにあります。あ、そうなんですね。じゃあ3回楽しめますね。そうなんです、3回楽しめますよね。ね、そうなんですよ。素晴らしい。でこのまた、はい、音楽と一緒にこの景色も楽しんで、さらにこう木のいい香りもするんですよ、ここに入った時に。でものすごくこうリラックスした雰囲気で楽しむことができると思います。そうですね、ぜひ、はい、ね、こちらの方にも足を運んでいただきたいと思いますけれども、あずちゃん、はい、そろそろ、終わりのお時間近づいております。はい、はい、そうですね。ではこちらで最後に野田さんにお伺いしたいんですけれども、今回こちらの下関海峡グルメフェスの特別番組をご覧になっている皆様に向けて、最後にメッセージをお願いできたらと思います。はい、今日はですね、長丁場にわたって、我々の旅館を見ていただいてありがとうございます。そして当日は私も行きます。ですから皆さん、はい、ぜひ会場でお会いしましょう。お待ちしてます。はい、皆さんぜひこちらの、ぜひ割烹旅館すみれさんにも、そして当日のイベントでも皆さんご賞味ください。それではこちらから以上です。リンダさんにお返しいたします。はい、ありがとうございました。割烹旅館すみれからの中継でした。
それではお送りしてまいりました下関海峡グルメフェス2020特別番組、そろそろお時間となってまいりました。もう一度イベントの日時と場所をご案内いたします。下関海峡グルメフェス2020 10月31日土曜日と11月1日日曜日、両日ともに11時30分からスタートとなります。場所は海峡メッセ下関、必ずエコバッグをお持ちください。今年は皆様もご存知の通り新型コロナウイルスの影響もありますので、3密を避けまして感染予防対策を十分行った上での開催となります。ぜひ皆様お誘い合わせの上ご来場ください。たくさんの方々のお越しを心よりお待ち申し上げております。それでは皆様、次回は必ず会場でお会いしましょう。では皆様ごきげんよう。さようなら。